皆さんこんにちは。暇な女でおなじみのひまこと申します。はい、90センチ水槽ですが、ちょっとずついろいろと変わっていっております。まず右側のライブロックですね、ちょっと高さを出してみました。以前コメントで光が届かないならかさ上げするといいですよとアドバイスいただきまして、で、まあなるほどその手があったかってなりましてね、はい、私全然頭になかったんですごく助かりました。はい、で、まあなんでその光が欲しそうなサンゴさんたちを直置きをやめてライブロックに乗っけてみました。で、ね、こうなるとちょっと左のスッカスカ具合がかなり気になってしまうんで、左も同じくらいライブロックを置きたいなと考えております。あとグラッシーレディオのリーフを設置してからですね、左側だけやたらと苔が生えるようになってしまいまして、まあ、光がちょっと強すぎるのかなと思ってます。でちょっとずつ照射時間減らして、であとマガキガイさんも、3匹くらい追加で投入したんで、まあ、うまい具合に砂をかき回してもらえたらと思います。で、外部フィルターなんですが、今まではエーハイムさんのエココンフォート2232と2234を使っていたんですけども、2232をやめてクラシックの2217に変更しました。やっぱりね、1台くらいはちゃんと大きいやつ設置しておきたかったんで、2217選んだんですけども、それでもね、海水だとまだちょっと物足りないって感じなのかな。プロフェッショナルってやつにすればよかったかなと思いつつ、まあとりあえずこれはこれで様子を見ていきたいと思います。サンゴもですね、結構みんな調子が良さそうですね。はい、相変わらず引き続き、で、そうですね、トサカも結構開いてますし、海キノコさんももう全開になってますし、ツツミズタさんも全開です。で、ハタゴさんもですね、かなり大きくなってくれてます。こうやってね、結構ゆらゆらして、クロニモちゃんも嬉しそうにモフモフしてます。で、あとハタタテハゼさんも前ちょっとね、体こすりつけてたりとかも見受けられたんですけども、特に隔離することなく、そのまま水槽に入れてたんですけども、元気になっております。島巾着フグさんも元気ですね。で、あ、これね、このフラグなんですけども、これ緑の大きい海キノコの余りというか端っこというか切れ端なんですけども、大きいのからライブロックについてたのを、切って、今これはつけてあるんですけども、その時に出た端っこの部分をですね、フラグにつけてみたら、見事に活着してくれまして、もうね、緑のポリプがかなり出てきてくれております。はい、そんな感じですね。サンゴさんは本当に、ソフトコーラルしか、入れてはいないんですけども、みんな調子が良さそうですね。あとはそうですね、岩とかに石灰層がポツポツとつき始めております。なので、水槽としては良い状態なのかなと思います。この調子でね、生態にとって過ごしやすい水質というか、まあ、環境を維持できていけたらと思います。はい、こちらがマンダリンさんたちのサテライトになります。このね、メスの子ももう普通にブライン食べてくれるようになりまして、かなり元気になってきたんじゃないかなと思います。オスの子はね、相変わらずスポイトが苦手みたいなんですけども、まあブライン自体はもぐもぐ食べてくれてるんで、まあいっかって感じで、はい、見守ってます。2匹とも普通にブラインはもうもぐもぐしてくれてるんでね、このまま水槽に入れてしまっても大丈夫かなとは思うんですけども、どうなんでしょう、まだ早いですかね。一応水槽内にもコペポーダが結構湧いてたりするんで、餌に関してはね、もうブラインも食べてくれてるなら問題ないのかなって思ってるんですけども、どうでしょうか。
ずっとね、狭いとこに入れてるのもね、なんなんで、水槽への導入も、ぼちぼち考えていきたいと思います。というわけで、最近の水槽についてお話ししてみました。やっぱりね、左のスカスカ具合がかなり気になってしまいますね。でもライブロック入れたらね、サンゴも置きたくなってしまうだろうしで、そう考えるとまだまだ楽しみがいっぱいですね。以前教えてもらったおすすめのお魚さんもね、入れてあげたいとは思ってるんですけども、まあ何でもかんでもいっぺんには無理だと思うんで、ちょっとずつでも、自分なりの水槽を作っていけたらと思ってます。なんで、ここをこんな風にしたらどうとか、これああするといいよとかのアドバイスですね、あればどんどんコメントで教えていただけると嬉しいです。なんならね、みんなでこの水槽作っていこうぜみたいな、そんなところがあったりします。はい、それでは、本日も最後までご視聴くださいましてありがとうございました。よければ高評価、チャンネル登録、コメントでのアドバイスや応援などなど、気軽に書き込んでくれると嬉しいです。ツイッターもやってますんで、フォローよろしくお願いいたします。じゃあね、バイバーイ。